はい、おざまーす。よいしょ、よいしょ、よいしょー。はい、シュポージでーす。さあ、はい。あっちー今週も暑いですね。夏からの冬。夏からの冬。秋消失。秋消失なんですけど、はい、暑いですね。本当はこの上から赤いバーシティジャケットを着て、シュポージ完全体なんですけどね。暑くて、フーディーがやっとだよ。はい、テンションが高い。それはなぜかというと、そうだろう。今週は、シュプリン2021ウィーク11。てテテレレレレテテレレレテテレレレレテテレレレテテテレレレテテテレテテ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 、いや、ダンス簡単。はい、恋ダンス、これしかやらない恋ダンスないんですけどね。はい、シュプリームウィーク11ということで、 FW ウィーク11ということで来たよ。突然のコラボ、純也渡辺コムデギャルソン、ダフダフダフ。何このラッパー、テンションが高い。そうですよ、純也渡辺、久々のギャルソンコラボで言ったらね、久々ですよね。しかもいつもギャルソンシャツとのコラボだったんですけど、今回は純也渡辺さんの LINE 純也渡辺コラボですから来ました。はい、アイテムドーン、かっこいいね。基本はブラックと、オリーブの、まあまあパッチワークとか、まあそういったアイテム、チェックとかね、そういったアイテムずらりと並んでおりました。はい、いいじゃないですか、かっこいいじゃないですか。うん、こちらのテンション上がっておりますから。で、まあ、純也渡辺さんといえばね、文化服装卒業の、現コムデギャルズの副社長でございますから、純也のね、アイテム、おじさんも好きでしたよ。結構デニムをね、解体して再構築したようなアイテムだとか、結構それのイメージが強いですからね。ジャケットの後ろになんかもうカバンが貼っ付けてあったりとか、ちょっとイカれたデザインがね、いいなっていうのでね、まあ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 、お高いんでね、買ったことはないんですけど、いつか欲しいなとね、思ったよりね、思いを馳せているブランドでありました。それがついにシュプリームとコラボで、純也渡辺コムデギャルソン、まあ基本的に価格帯高いんですけれども、今回シュプリーム価格までグッと落とした、そういうものになってます。しかも、デザインもですね、歴代の純也渡辺、デザインのね、ギャルソンの洋服の歴代アーカイブの、まあリマスター、シュプリームなりのリマスターデザインっていうので、まあ純也ファンもシュプリームファンも、ストリートっぽさもあって、すごくね、大注目。ただ海外では人気なし。なんでかな、なんでかな、まあ、日本のブランドでっていうのとかも関係してるのかな、まあ、ギャルソンなんですけども、海外ではそこまでね、海外では大なぎ、ただ日本ではあつ森あつ森いただきますよ。はい、シュプ森、よくわからないですけど、それはね、木曜日にね、事前抽選があったんですけど、おじさん、その前の晩に伸びすぎてね、閉じちました。いかんでしょう、死亡しになるものか、と思ったんですけどね。純也の抽選参加できたこと一回もない、一回もない。そりゃそうだ、ベロベロになってたんだから、そりゃそうだ、起きれるかね。まあ抽選には参加できなかったんですけど、おじさんにはオンラインがあるじゃないということで、さあ喋りすぎた、アイテム説明していこうか。まあパフィージャケットとかね、いろいろあります。結構アイテム数多いですよね。あとゴアテックスのアイテムとかもね、あったりとかで、背面になんか、シュプリームのフューチュラロゴでね、フューチュラフォントでね、文字列がバーってなってるね、背面にデザインされてる、ワークアイテム、ワークジャケット、ワークパンツなどなどあったり、ゴアテックスのアイテム、ゴアテックスパンツがあったりとか、あとはフーディーですね、花柄総柄のフーディーで、ジュニアとシュプリームのロゴが入ってるとか、で、あとはね、こうカモのセーター、これがエレガンスっていいですね。カモフラージュっていう、そのなんですかね、ミリタリーっぽさに、このちょっと毛羽立ちというか、その毛がこうファファファってなってるね、かなりエレガンスなセーターのにデザインが落とし込まれてるっていうね、この、割とこのミリタリーミリタリーしなくなってる、いいセーター、いいセーター、あったりとか、あとバックパックね、結構大容量のバックパック2種類出たりとか、 T シャツ出たりとかね、いろいろありますわな。これすごいですよ。今週はちょっとレギュラーアイテムの話はしません
レギュラーはねもうない等しい。今週はこんなにアイテム数があるとね、ちょっとね、おじさん何買うのって。あー、おじさん何買うのって。はい、おじさん何買うのって。工藤静香、さあどうしましょうと思ってね、事前ではね、あのね、この発表された段階で日本のね人気っていうのはちょっとわかんないしね、まあ数も多いのかな、まあ幼児山本コラボぐらいの勢いになってくるのかなと思ってて、まあセーター欲しいなと思ってたんですよ。うん、セーターいけるかなみたいな。でワンチャンセーター無理だったらバックパックのオリーブとかいてもてってね、おじさん思ってたんですけど、ちょっとね今日しげるくんがちょ都内、10番台で、入店してるんですけど、しげるくんの情報によると数めっちゃ少ないらしい。あのねもう20番30番台で都内某店舗ではバックパック完売だって。うん、バックパックのオリーブ、というかオリーブがね少ないっぽい。でセーターもまあデカサイズ完売、まあこれはまあ予想できていた、100番台までは残らないだろうなというそういう予想はできていた。うん、ただ、原宿渋谷、大きいとこでも300人しか並べてない。しかもその300人って多分200万以降は買えるのは T シャツとかキーホルダーのみになっちゃうんじゃないかなっていう、うん、そういう次元です。今週はつもり、はい、非常に熱盛なんですけどね。いやどうしようっていうね、おじさんどうしよう。いやそうなったら本当におじさん何買うの、新おじさん何買うのって正直迷ってますまだ。うん、このだからね、事前に入店してきたしたしげるくんの情報をもとに、やっぱ欲しいじゃん純也のアイテム。何かというか、まあこれってもの欲しいでしょう。で最初はセーター L 行ってダメだったらバックパック行ってっていう余裕はあるかなとは思ったんだけど、これもどっちか選ばなきゃね、もうその後もこける可能性があるから、これまずどっちか選びたいのよ。セーターかで、バックパックオリーブはもう絶対無理だから、まあ、ブラックワンチャン、バックパックブラックワンチャン、セーター L とバックパックブラック、どっちのがね確率高いのかなっていうのはちょっとここ選ばせて。うん、初手はねこのどっちか行こうと思う。うん、10時50分までに決めるからさ。でこれどっちか行ってダメだったら、あシャツ行こうと思うんだよね。シャツ、うん、ピンクの袖のあのシャツ行こうかなと思ってます。あれ可愛いですね。で純也っぽい感じもギャルソンっぽい感じもあってね、いいじゃないっていうの。そこ行ってダメだったら5パネルキャップの黒、うん、そういう順で行ってみようかなと今思ってます。また50分に変わるかもしれないけども、はい、まあ、キャップはね最後に行ってもね買えるんじゃないかなと思うんですよね。うん、数も多いだろうからね、まあ、どうなるかちょっとね神の溝知る。はい、ということで10時から50分までそっとと飛んじゃいましょう。ちょっと悩みたいかおじさんも、さあみんなも変えたのかな。この動画がアップされてる頃にはみんなその後の人生を生きている。そう、ここはまだ11時前の世界線。それをお楽しみください。さあ10時50分まで飛ぶよ、おじさん純也飛ぶよ。飛ぶあれが思いつかないからシンプルジャンプ、うん、よいしょー。さあ来たよ10時58分。いやもうね、いろいろ SNS 調べてみたりね、しげるくんの話聞いてみたところ、あのね花柄のフーディーとか都内店舗もないみたい。このオンライン限定らしいですよ。もう在庫少なすぎるだろう、やばいぜこれ。え、どうしよう。あ59分だ、やばい。あのねすいません、録画開始、すいません、どうす、わかんない、まあもう行こう。バックパックのね黒行くわ、バックパックの黒で、無理だったらすぐシャツのピンクの L に切り替え。うん。シャツのピンクの L に切り替え。それはいけるかな、多分。で、ダメだったら、キャップ。キャップ買っておしまい。それで行こう。うん。シャツもね、最初から行った方がいいかもね。来るよ、来るよ、もう。やっべ、ちょっと待って、手震えるわ。いいね。痺れるよ。さあ、来い。パッチワーク少なすぎ。やばい、でも、ぼーっとフル回転かな。
ワンちゃんいけないクレカ縛りだから。クレカ縛りだから、行くよ行くよ、おじさん、おじさん真剣モード、おじさん無呼吸、全集中、無呼吸全集中、行くぞ、シャツシャツシャツどこだよ、シャツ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 も行こう、シャツも行こう、シャツも行っちゃおう一瞬こきダメだよねシャツいけるっしょ、シャツいけ、シャツはお貸して、早かった、でも11になった瞬間すぐ出たね、今ちょっと待って、記憶が記憶飛びそう、今ので行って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 、よっしゃーよーしゃあーまあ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 、はい。いや、すごいね。ほら。早い、早い、早い。早すぎ。やばすぎる。うーわー。早い。でも、カートインであそこまで行けたか。偉い、おじさん。偉い、偉い。シャツ余裕ちょっと待ってよ。一瞬の戦いだったね。すぐ終わった、戦いは。いや、ちょっと、ねえ、ちょっと待って、暑い暑い暑い。あ、シャツ余裕か。いや、売り切れろやあー、もうちょっと、あー、余裕だったか。まあ、ワークジャケット悩んだんですけど、高えよ。ワークジャケット42は高い感じしますけどね。はい、あ、ゴアテックスも意外と、あ、これはだからデニムなんだ、純也らしさ、前回のね、あ、あー、ショットのトリプルネームのレザーコートも売り切れ、Pコートか、あー売り切れ、はやー、92,000円、これすごいね、これそんな人気、これまあまあ代表格アイテムって感じか。うん。パフィージャケット。え、シャツいらないえ、フル在庫なんだけど。マジで？マジかよ。セーター早いね。セーターも無理だったね、絶対に。絶対クソ早かったね。うん。T シャツ、あの、この辺はありますけど。で、ジップアップ、うん、これもあるよね、これなんか難しいですよね、ちょっと、うん、はい、フーディは、あ、黒だけある感じも、花柄は速乾と、いやー、ワークパンツ、あ、チェックと黒が完売、ピンクはあるね、うん、ピンクもいいっすけどね、これ、うん、で、ゴアテックスパンツ、スケートパンツ、デニムパンツね、はいはいはい、はい、で、パッチのパンツ、これもね、早いんだ、カーゴ、足首なんかキュッていうこのベルトがついてるっていうのはね、可愛いというか、このいいっすよね、いいデザイン、純也っぽい、なんか変なとこに変なのついてるよっていうね、あと普通のスウェットパンツもあったんだ、あー、そっかそっか、これも花柄はないというね、で、T シャツ、いやー、ちょっと偏りすごいな、このビニヤマ売り切れないよね、フィギュアは、あー、まだあるわ、高いんだよな、これ、こんぐらいの値段するならさ、このキーホルダーとかじゃなくて、もうちょっとそのなんだろう、机の上とかに置いて飾れるタイプの大きめのフィギュアとかにしてほしかったですね、この可愛いんですけど、ちょっとキーホルダーで4,620円はバカなのって思っちゃったあー、マジ侵害なんですけど、シャツ、え、よくないこれ、よくない、よくなくない、よくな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 い意外と全然しみんな来なかったか、これ、そう2番手で言っちゃいましたけど、まあセーターが一番人気か、まあ、なかなか使い大変そうなねアイテムではありますよね、いや、バックパックワンチャンいけそうな感じあったな、ムカつくわ、うわー、いけたやつだった、いけたやつでしたよねー。
バックパック、ファイブパネルキャップもいいっすよ、これね、可愛いっすけどね。わあ、どうしよう、あ、悩むな。欲しいっちゃ欲しいけど、いや、シャツ買っちゃったしね。シャツもだってまあまあ高かったもんね、これね。これ28、3万ぐらいするじゃん。いや、全然、あ、そう、意外ですね。結構いいんじゃないのと思ったんですけど、意外ですね。 T も残ってんの、偏りがすごいな。もうパッチ全力だ、テンパイヤーは。これ13万、あ、超ドシンプルアイテムでありますよね、これ。うん、普通に着ててパッと見たらシュプジュンヤ、シュプリームジュンヤコラボとはね、気づかない。おじさん気づくけどね普通の人が見たら気づかなそうな、うん、デザインが全面に出てないから。はい、ワークジャケットもどんどん入れる。これもね、欲しいよ。お金さえ許せばさ、もう貧困おじさんだから、まあシャツでね、一旦。はい、消せないな、これ売り切れないってで、偏りすぎじゃね、そんなパッチワークいいかいや、バクバクいったけど、もう買えなかったから、うん、もう買えなかったらおじさんの中ではもう嫌な思い出になってますから。そんないいパッチワーク、えまあいいっすね、うん、作りが楽しい感じがありますよ。はいはいはい、まあ、モードっぽい DNA が入ってるこのシャツを変えたっていうので、おじさんはまあ満足かな。うん、いや、この、あ、売り切れちゃった。うわ、ファイブパネルキャップもね、あ、売り切れたら欲しくなってくんな。そういうことですよね。あんな急いで飛び跳ねるようなアイテムではなかったな、これ。あれ、全部あるもういい？マジか。終わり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 。はい。はい。いや、数少ないね。うん、シャツ、T シャツ類は多くあったんでしょうけど、ワークアイテムとかね。とにかくパッチワークが少なかったね、やっぱ。作るのが大変ってこと？コストめっちゃかかってんだろうね、多分。うん。数用意できるほどの、もうじゃ、だからこれちょっと宣伝アイテムみたいな感じですか？もしかしたら。うん。ちょっと目玉というか、ちょっとその、看板娘的な今回のコラボの、いや、まあ、そういうことよね。だから、その、まあ、本当に限られた人しか手に入れないアイテム。一桁台。で、20番台でも買えなかった人いるんじゃない？なんか、その、メルカリあたりみたいなチェックしてたらさ、もう昨日の時点でもう、その原宿とか渋谷の10番台になった人がもうそのセーターとかバックパックをさ、もう、その、在庫ないのに、まだ買えてないのに、転売してて、もう売り切れちゃって、徒歩、店内、30番台です、みたいな。バックパック等買えると思うので、どうぞ、みたいな。で、売れちゃってさ、いや、30番台買えなかったんちゃう、みたいな。ざまーざまーいやー、そう。ちょっと数少ないですね。いいなぁ。うん、まあ、シャツ買えたんで、まあ。まあ、アイテム一着手に入れたっていうのはいいです。よかったっすね。うん。これは、はい。うん。売り切れずともやっぱ今週しか買えないものなんでね。うん。いや、今ね、ちょっと迷ってるっていう商品があったんです。買った方がいいっすよ、結局。うん。物欲メソッド。うん。どうかなと思ってさ、もう買っちゃえ、もう。買っちゃえ。うん。今欲しいのあったらね、もう買っちゃうのが吉。おじさんはそう思います。はい。ちょっと疲れた。あー、ちょっとこう食ってかちょっと上がりましたね、体内の温度上がりましたね、久々に。よし、はい、もうウィーク11でね、シュプリーム 21FW も折り返しきました。で、前半はもう、大なぎウィークだったわけですけども、後半は怒涛のね、コラボラッシュ、シュプリーム来るとおじさん予想します。まあ、ダンクハイも今んとこね、まあ一応、まあ延期とはね、ちょっとこう噂では流れてますけど、まあ明確に言われてはないんで、まあ来るかなと。で、ボックスロゴフーディーも来る。で、ボックスロゴ T シャツも多分来る。うん、ウィンターティーの中に、
来る。あの赤ボックスシンプルロゴが、何年ぶり ?7 年 ?6、7年ぶりに出る。うん。6年ぶりぐらいに出るというね、こともあるし、あとはティファニーコラボも来る。ノース第2回ヌプシ系も来る。はい。で、ディッキーズコラボも来る。これはちょっと怒涛でございますから。はい。スリップノットとかもね、来てほしいですけどね。来る来ると言われてみんな待ってるけど、全然続報がないっていうね。まあ、リークだけで、まあまあ、実物はね、リークされてないんで、どうか、ね。まあまあまあ、ごちゃごちゃいいですわ。はい。怒涛の後半ウィーク、スタート!はい。ということで、しぼじでスタート。しぼじでスタート。はい。告知なんですけど、一応下にあるね、これらと含めて、ミュアトフィルム君所属する、オミュータンツっていうね、お笑いコンビがね、12月12日、17時から、吉本神保町漫才劇場っていうライブハウスでですね、単独ライブをするそうです。タイトルはニューロマンサー。うん、よかったら吉本のチケットで販売、配信もあるんでね、よかったらね、見てください。ということで、チャットお得っぽとよろしくね。シャッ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 。あたしたー。